スポーツ界の王者として君臨するプロ野球。日本にプロ野球が誕生して67年、スタジアムの熱気は上昇の一途をたどっている。バッターボックスの駒田、中盤追い込まれました。第3球なピッチャーゴロ、塩崎からファーストの清原へ、西武日本一、2年ぶり。国民的スポーツ野球、流星を誇るこのスポーツのルーツが東京ドームにある野球体育博物館。昭和63年3月17日東京ドームの完成と同時に開館した。ここにはプロ野球12球団のユニフォームから球史に残る記録を達成した金田、王、福本らの野球用具、さらには現在までの歴史を物語る品々が数多く展示されている。野球選手たちの心のふるさとといっても過言ではないだろう。その野球体育博物館の一角に栄光に包まれた野球殿堂がある。日本に野球が誕生してから119年、この間多くの人たちが野球というスポーツに携わってきた。素晴らしいプレーを演じた選手たち、その選手たちを温かい拍手で支えた無数のファン、野球をスポーツ文化の一形態として認知しようといううねりの中、野球殿堂は昭和34年6月静かに産声を上げた。現在までに104人の選手関係者が殿堂入りを果たしている。野球に携わる人たちにとって最も栄えある勲章がこの殿堂入りなのである。競技者表彰の第1号はプロ野球界初の300勝を達成したビクトル・スタルヒン。彼の記録した年間42勝は未だに破られていない。物干し沢の異名で知られる藤村文雄はその猛打で数々の打撃記録を塗り替え、昭和49年に殿堂入り。フォークボールの元祖杉下茂は昭和60年に殿堂入り。ドラゴンズ初の日本一の立役者でもある。そして打撃の神様川上哲治、後に監督として前人未到の V級を達成した。400勝投手の金田正一は今なおユニフォームを着て若い選手たちの先頭に立つ。現役時代にマークした13年連続20勝の大記録は今もプロ野球史上に燦然と輝いている。100年200年後にはね、我々がこの世を去ってから野球は栄えて栄えていく間にね、我々の記録がもう一回クローズアップされた時にね、殿堂に入った喜びが天国の上から喜んでじゃないかね。戦後初の三冠王に輝いた野村克也も今なおユニフォームを着続ける一人。通算675本のホームランを放ち、パ・リーグの発展に大きく貢献した。殿堂入りなんて言ったら、もうそれこそすごい世界でしょう。そんなところへ自分がそれは選ばれたとはいえ、本当にいいのかなと思いましたね。プロ野球選手なら誰でも一度は夢見る野球殿堂。しかしワンプレーでの活躍では殿堂入りはできない。プロ野球の一軍でプレーした者は去年までに4022人、ファームあるいはアマチュアまで含めると野球経験者は天文学的な数字になる。その中から選ばれた104人の殿堂入りプレーヤー、栄光の数だけ歴史はある。
野球殿堂の表彰は特別表彰と競技者表彰の2つに分けられる。まず特別表彰だが、選考委員はプロアマ野球役員、野球関係有識者の計14人、引退後15年以上の選手、監督、コーチ、審判員など野球の発展に顕著な貢献をした者が対象とされ、有効投票数の 75% 以上を獲得した者に殿堂入りの資格が与えられる。それではどういう観点で選出されるんだろう。僕が選ぶ場合はね、大概その分からない時にはですね、資料を取り寄せるんですよ。でその資料はそのコミッションの方からいただけますから、それを読んで、あ、この人はこういう活躍したなと、こういう貢献度があったんだなというようなものをまず調べますね。現在までこの野球界っていうものがですね、これだけ流星を極めてるっていうことは、その中にその人に言えないような苦労されたはずですよね。やっぱりいろんなそういう苦労話をですね、よく自分でもって調べておいて、あ、この人はこの人がおったから、このなんていうか今日の野球が盛りになったんだというようなものをなるべくこう見つけようとしてるんですよね。続いて競技者表彰だが、選考委員は15年以上の経験を持つプロアマの野球担当記者。引退後5年から15年以内の選手、監督、コーチ、審判員が対象とされ、これまた有効投票数の 75% 以上を獲得した者に殿堂入りの資格が与えられる。2000本安打打った200勝しましたと、それだけで僕はこれはね、殿堂入りできるものとは思ってません。それはもちろん我々も新聞記者なんで、いろいろ感情もありますし、その人に対してのいろいろ怖くの感情っていうのはもちろんみんなあるわけですから、それを度外視はできないのはやっぱりこの多数決投票なわけですね。その時代の球界をリードした人であると、こういう人はやっぱり殿堂に入ってもおかしくないんではないかというふうな基準は持ってますね。競技者表彰で殿堂入りの資格を得るには、引退して5年以上の歳月を待たねばならない。引退後すぐだとどうしても選手当時のインパクトが強くなり、客観性に欠けるため、引退後数年を経た者より選ばれるようになったと言われる。毎年100人以上の候補者が上がる中、今年は新たに10人の候補者が選ばれた。表彰式は恒例としてオールスターゲームの期間中に行われ、表彰者にはレリーフと功労金100万円が贈られる。中には個人も含まれており、時として見る者に胸中の念を抱かせることも多い。アメリカニューヨーク州クーパースタウン、1839年、この地でアブナー・ダブルディにより最初のベースボールが行われたと言われている。野球博物館が作られたのはそれからちょうど100年後の1939年6月12日。以来ベースボール発祥の地としてクーパースタウンは広く世界中の野球ファンから親しみを持たれている。館内には大リーグの歴史をとどめる数多くの品々が展示されている。野球殿堂は広い野球博物館の一角にある。現在まで殿堂入りを果たした者は長い大リーグ史上わずかに211人、史上最高通算511勝をマークしたサイ・ヤング、偉大なるホームランバッターベーブ・ルースなどがレリーフに名を刻んでいる。アメリカの場合、大リーグ通算10シーズン以上の出場実績がなければ殿堂入りの資格を得ることはできない。ここに伝統に裏打ちされたメジャーの誇りと風格がある。日本の野球はここ東京一橋付近が発祥の地と言われている。明治6年頃、東大の前身である開成学校の2人のアメリカ人教師、
ウィルソンとマジェットが学生にゲームを紹介したというのが日本の野球の始まり。一度はそれを間違いだとした正岡子規も後にこの事実を認めている。当時のルールによるとピッチャーはアンダースローで投げ、それをキャッチャーはバウンドで取っていた。用具のない時代のノスタルジアである。明治11年、後に殿堂入りを果たす平岡浩が本場アメリカのベースボールのルールと技術を持ち帰り、日本初の本格的な野球チームを作る。それが新橋アスレティッククラブである。平岡は明治16年頃からアメリカのルールブックと用具を取り寄せ、俗に言うハイカラなプレーを楽しんでいた。こうした平岡式の野球はやがて六大学野球へと引き継がれていく。明治後半の野球界をリードしたのは早稲田大学。野球部の創設者であった阿部壮らが中心となってチーム作りを推進し、明治38年にはアメリカ遠征を果たす。これを機に本場アメリカとの野球交流が盛んになり、日本野球はそれぞれの分野で歴史を歩み始めることになる。明治40年には慶応の招待でハワイのセミプロセントルイス球団が来日し、その年の秋にはリーチオールアメリカンズがプロ球団として初めて日本の土を踏む。国民の野球への関心も徐々に膨らみ始めた。大学野球の歴史は同時に日本の野球の歴史でもある。とりわけ早稲田と慶応が六大学野球の発展のために果たした役割は大きい。以来早慶戦は日本の野球ファンを二分する黄金カードとなった。大正4年にルーツを持つ高校野球、大正13年には選抜中等学校野球大会が始まった。昭和8年には中京商対明石中の延長25回の激闘が繰り広げられ、中等学校野球人気は矢の上にも高まった。大学野球、高校野球とともにアマチュア野球をリードする社会人野球は昭和2年全国都市対抗野球として産声を上げた。優勝チームに与えられる黒獅子の旗は今もアマチュア野球人の目標となっている。一方、日本で本格的なプロ野球チームが結成されたのは昭和9年、大日本東京野球クラブ、後の東京ジャイアンツである。昭和11年には日本職業野球連盟が発足した。昭和12年、東京ジャイアンツはアメリカ遠征で腕を磨き、近代的なチームに生まれ変わった。そして戦争を挟み、プロ野球は昭和25年から二リーグ制に移行し、現在の繁栄に至っている。日本の野球史を語る上でプロとアマの垣根を取り除き、野球界全体の発展を長官する野球殿堂を作ることはできないものか。その動きが顕著になるのは昭和34年頃のことである。伊勢湾台風により国土に莫大な被害を被った昭和34年、打ちひしがれていた国民に希望を与える一人の男が出現する。長嶋茂雄。天覧試合で放ったサヨナラホームランは我が国が高度成長の時代へと向かうのろし。
はもう当然野球界の、まあ、ノーベル賞と言ってもいいと思うんですね、まあ、過言じゃないと思いますね。野球人であれば一度は目指す、まあ、殿堂ですから、これから入られる方はですね、まあ、プロアマを問わず、私はね現在まあ100万円ですよね、まあ、金のこと言うのおかしいんですけども、我々が全然一銭もなかったんですけども、これをもうちょっとねやはりその大きくして、できるだけこう例えば1000万、とりあえず1000万、そういう一つのせっかくのそういう大きな目標なんだから、選手の方にもですね、俺も最後にはあそこに入りたいんだ、入るんだというようなね、この大きな目標にするためにもですね、まあ、まあ功労金と言ってもいいでしょうね、そういったものをもうちょっとこう現在よりも引き上げていきたいなと、引き上げてもらいたいなと、まあ私はそう思ってますけどね日本に野球が紹介されて119年、国民の熱烈な支持を受けてナショナルスポーツに成長した背景には、先人たちの血のにじむような努力とひたむきな姿勢があった。まさに日本の野球の歴史は伝道の歴史に他ならない。野球伝道は将来に向かって不滅の輝きを発し続けることであろう。